第8回東宝 M1 グランプリ最終決戦、爆戦ニャンニャン。はい、爆戦ニャンニャンです。よろしくお願いします。お願いします。最終決戦ですよ。いよいよ。よろしくお願いします。あのさ、何ですか。冗談半分で出たのにまさかの最終決戦。冗談半分じゃない、真剣にやってますよ私は。あ、そう。でもさ、はい、このまま本当に優勝しちゃったらどうする？まあどうかな。万が一優勝した時のためにね、はい、リアクションの練習が必要じゃないの？え？練習なんかいる？だってあんたなんかさ、うん、優勝は爆戦ニャンニャンですって言われてもなんかボケっとしてそうじゃん。ボケっとはしないですよ。口開けてよだれ垂らしながら居眠りしてるよ。頭おかしいじゃん。どんな神経してんのよ。だから練習しとこ。練習？私が今から優勝はって読み上げるから、はいはい、それを聞いてリアクションできますよ。そんなの。いきますよ。さあ、いよいよ発表します。東宝 M1 グランプリ優勝は爆戦、やったジャンジャンの二人でございます。ジャン、おめでとうございます。おめでとう。今完全に恥をかいたよ。まあ、なんであの人違うコンビが優勝したのに喜んでるのって思われたよ。やったーってなりましたけど。気をつけてね。あ、わかりました。最後まで聞いてから。あ、爆戦ニャンニャン、はいはい。さあ発表します。東宝 M1 グランプリ優勝は爆戦ニャンニャン。ほー、一家の二人です。一家、爆戦ニャンニャン一家。幻想郷にいるかもしれない。いるかもね。あの人なんだよ、違うコンビが優勝したのに喜んで、ほーって言ってしまいました。ファンかなと思ってしまう。カリン様の、うん、ほーって何ですか。はい、申し訳ない。2回も恥かいてるからね。はい、しっかり聞きます。東宝 M1 グランプリ優勝は爆戦ニャンニャンの二人です。じゃあ、いっか。よし、やったー。何の間なんですかそれ。ジャンジャンと一家。何なの？前に出ないのを確認して私今出ました。そんなだったら凛之助さんが僕間違えたかなってなるわよ。あ、そっか。ちゃんとやって、うん、すぐに行こう。はいはいはい。優勝は爆戦ニャンニャンのお二人です。やったー。よっしゃー、やったー。なんか違うな。いやいや、ちゃんとやったでしょ。なんかそれあなたのキャラじゃないわ。いや、キャラですよ。こんなんですよ、やったーって。いや、河川のキャラはそんなんじゃなくて。どんなのですか。河川は、はい、よっしゃー、やってやったぜ。ちょっとちょっとちょっと、これが河川のキャラよ。違うわ。世間から見たね。世間から。いや、逆でしょうよそれ。一回やってみようか。え、一回やってみよう。もう。優勝は爆戦ニャンニャンです。よっしゃー、やってやったぜ。ぐへーぐへーぐへー。大丈夫？うん、こっちだね。河川はね。こっちじゃないよ。しっくりくるね。じゃあ、あなたどういうの。私？うん、私はやった。いや、そんな可愛い感じ。世間から見たキャラだから。違う違う、逆だってきっと今の。じゃあ次インタビューを振るから。インタビューね、はいはい。優勝した爆戦ニャンニャンです。いかがですか今の気持ちは。いや、ありがとうございます。ほんと1年間ずっと頑張ってきたので良かったと思います。ありがとうございます。バカ仙人かけた。バカ仙人、考えなさい。なんで。あなたさっきまでグヒグヒグヒって言ってたやつがそんなコメントする。なんて言ったらいいの。じゃあ当然の結果じゃね。こんなうじ虫様に負けっかよ。酒持ってこい。悪すぎよ。こんなキャラだから。いや、キャラじゃないって。やってやってよ。さあ、優勝して今のお気持ちは。当然だよ。こんなウジ虫どもに負けるわけねえだろ。酒持ってこい。グヘグヘグヘ。大丈夫ですか。やっぱこっちだね、コセンは。こっちじゃないって。あなたなんていうの。じゃあ、こんなお強い人たちと戦って勝つことができて本当に光栄です。イメージ良すぎるわよ。これが世間から見たキャラだって。逆だってきっと。ほら、まだ最後までインタビュー続くよ。もう。賞金は何に使いますか。あ、そう、やっぱりね、堅実に貯金しようと思ってますけども。バカ戦に勝つの。あなた、グヘッグヘッグヘッって言ってるやつが貯金するわけないじゃん、そんなの。じゃあ、なんて言ったらいいの。
幻想教授の酒を買い漁ってやるぜ。やりすぎだって。頭おかしいじゃん。もはややってよ。え、賞金は何に使いますか。幻想教授の酒を買い漁ってやるぜ。ぐへーぐへへ。大丈夫って。苦情来るよこれ。ぴったりだわ。絶対私じゃないって。あなたなんていうのじゃ。お世話になったファンの皆様に。おい、出せん。イメージ良すぎだって。そんなの世間のイメージよ。逆だよ絶対。じゃちゃんとやってよ。じゃあインタビューを終えて最後、うん、歌を歌うってどう。おかしいってそんなの。あなた情弱ね。外の世界のボクサーは勝ったらリングの上で歌うのよ。そうなの。ですごく盛り上がるのよ。盛り上がるの。河川も歌ったらいいじゃない。え、歌いなさいよ茨城河川。知ってる曲は。デザイアドライブ。知ってる。アレンジは。デザイアシューティング。歌っちゃいなよデザイアシューティング。え、優勝は爆戦ニャンニャンのお二人です。やったぜ。歌ってやるぜ。グヘーグヘーグヘー。大丈夫。なんでよ。優勝しないからさ。いや、いい加減にしろ。ありがとうございました。皆さん、グッドボタン、チャンネル